見事3連勝を成し遂げました柴田健監督です。おめでとうございます。ありがとうございます。まあ、今日フルという、まあ、難しいコンディションの中、終わってれば2対1という結果でした。試合を振り返ってください。まあ、難しい試合になるなということは戦前から予想してましたけど、まあ、思った以上に連戦っていうのもありますし、選手たちの疲労もそうですし、まあ、相手の頑張りもそうですし、まあ、非常にこう苦しいゲームで最後、まあ、失点までしてしまって、まあ、ちょっと後味が出ているかなという印象を持っています。ただまあ途中から入った選手、そして坂野選手に待望の今シーズン初ゴールが生まれました。これは大きいことじゃないですか。じゃあまあ本人一番やきもきしたと思うんでね、本当に良かったなとは思ってます。さあそして次節は首位新潟の胸を借りる試合になります。新潟に対して初黒星をつけるのは我々松本山がいいですかね。そういう風にしていけるようにね、3日間調整したいと思います。さあそして雨の中、多くのファンサポーターの方が今日もスタジアムに来てくれました。メッセージお願いします。本当にいつもいつも親身になって応援してくださって本当に感謝しています。皆さんのご期待に少しでも添えるように、日々鍛錬していきたいと思っています。今後ともよろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。柴田監督でした。いやもうずっと点取りたかったんで、嬉しかったです。はい。公約をね、していた、エガちゃんポーズ、忘れられない喜びだったかなと思うんですけど、そのあたりは、次のゴール以降に取っておくという形でよろしいですか。いや、ちょっとあれ、やるって言ってから、ずっと点取れなかったんで、もうやめます。ただ、チームとしても、これで3連勝と。いう形です。そのあたりはいかがですか。そうですね、苦しい時間長かったんで、やっと勢いづいてきたと思うんで、この勢いに乗ってどんどん上を目指していきたいと思います。さあそして次節は首位新潟に乗り込みます。意気込みを聞かせてください。万全の状態で戦えると思うんで、4連勝を目指して頑張りたいと思います。ありがとうございました。そしておめでとうございます。坂田豊史選手でした。MVP に輝いた坂野豊史選手には JA 全農長の管理部長与田稔様より信州プレミアム牛ステーキをプレゼントいたします。長野県産コシヒカリ5キロをプレゼントいたします。